までに今、はい、あの今までのお弁当何年間か、すごい長かったね、18年間じゃなくて15年間か、そんな感じ、うん、ずっとお弁当食べてきてどうですか？最高でした。本当に今も欲しいです。あ、本当にバルセロナに移ってきて、ママのお弁当あんまり良くなかったから、なんか普通のそのお弁当にしてとか言ったの覚えてます。本当に、なんかね、日本の食材が最初見つからなくて、なんかスペイン風なものを結構ぐちゃっと入れてたのね。ああ、まあ昔の方が良かったかもしれないね、うん、でもまだ欲しいよ。でも小学校の時はどうだった？例えばさ、インターに行ったじゃん、うん、香港で。うん、よかったよ。みんな欲しがってた。あ、本当に、yes. なんかふりかけこれ何って言われたんですか？あ、そうふりかけみんな 何か分かんなかったから。美味しかったです。本当？今日のランチはどうでした？美味しかった、全部食べました。では、次なんかでは、ゴールデンリトリバー欲しくなった。だって、大きいのも結構欲しくなっちゃったし、超かわいいじゃん。ねえ、ミアはね、犬が欲しくて。いつもなんかにっこりしてるみたいな。そうだね、何にするか、どの犬にするか今悩んでます。で、今日のお弁当はこの、牛肉薄切りにしたカツと、あとね、不思議な野菜のお味噌汁を今作ったんですよ。これ、なんかすごく栄養があるらしいんですね。名前ちょっと忘れたんですけど、後で調べますね。ちょっと、なんていうのかな、サボテンっぽい。で、それをなんと冒険で味噌汁の中に入れたんですけど、食べてみるとちょっと酸味のある野菜なんですよね。だから、味噌汁に合うのかどうか笑っております。でね、見えますか？まだやっぱり暗いですよね。ももいいな、ティー作って。ティー飲む？ティー飲んだ、はい、子供はね、薄いんですよ。紅茶でお砂糖入りなんだよね。で、この角砂糖を入れるよ。一個ずつ全部入れて。あー、全部濡れてきた。これリアのだ。リアもこれの。ほら、すぐにさ、で、あと一個。おいしい。混ぜてね。待って、どれにしようかな。リアのはこれだよ、いつもリアこれがいいって言うから。はい、これ、うん、もうリア蓋ちゃんとして。怖いんだよ。パッチン。リアならできる。リアは力が強いから。でね、もうすごい寒くなってきたんだよね、最近ね。昨日ヒーターつけました。なんと先週までクーラーつけてたのに、いきなりなんかもうヒーターつけなきゃいけないぐらい寒くなって。シシと日本の農家から箱があれできたやつ、ちょっとね、穴を開けるんですよ、こうやって。シシとはね、パンパンって弾けちゃうので、スペインにもこの似たようなのがあるんですけど、こちらの方がちょっとね、香りが強いんですよね。日本のシシトウの方が形もちょっと細長いから。あ、これビーフかと思ったら、多分これチキンだ。チキンカツですね。週末コスタブラガーに行ってね、すごい楽しかったよね。ね、皆様。なんかビーチ
綺麗だったよね。すごい綺麗でした。香りですよ。匂いが違うんですね。日本のとスペインのでは、スペインのもすごい美味しいんですよ。でもね、匂いがすごいいいの。味もちょっとコリコリ感があるかもしれない。スペインのはちょっと柔らかいの。ね、これきんぴらごぼうの残りを入れていきますよ。美味しいですよ。きんぴらごぼうなんてね、本当はスペインにないんですけど、日本のやっぱり農家からいっぱい送られてきたので大量に作っときました。わっ、わっ、おはよう。何食べる？味噌汁と納豆でもいいし、なんかみんなはね、お茶漬けを食べたんだよね。これ誰の？深いだよ。お砂糖入ってると思うよ、もう。リアが入れてた。甘っ。甘カイト、カズ、お弁当足りる？足りてる？なんかこの弁当箱あんまり入らんのよね。リアトリコのスナックです。ビスケット1個とブドウ。やっと明るくなってきました。ほら、このネギね、根っこを植えたら生えてくるんですよ。すごいね。本当？いい弁当だ。美味しそうだよね。最後でした。本当に寒くなりましたね。わ、なんかレモンの木が大きくなってる。レモンがだんだん大きくなってきましたよ。ほら、いっぱいなってる。本当に寒い。ゴールデンリトリーバーがうちにも来るのでしょうか。